誰もが目にしたことのある名だたる名画の数々。そんな世界の名画を一度に見ることができたら、多くの人の夢を叶える究極の美術館。それが1998年3月、鳴門市の鳴門公園内にオープンした大塚国際美術館です。地上2階、地下3階、延べ床面積はなんとおよそ9000坪。この広大なスペースに古今東西世界中の名画が1000点以上展示されています。特徴はそれらのすべてが陶板であること。そう、ここは世界で唯一の陶板名画美術館なんです。そもそも陶板って何なんでしょうか？陶器の板と書いて陶板と読みます。オリジナルの作品と同じ色彩や大きさで再現したのが陶板名画です。陶板はすべて滋賀県甲賀市にある大塚近江陶業という会社が制作しています。これはゴッホのひまわりができるまでの様子。特殊な技術を使って陶板に絵を焼き付けます。巨匠たちの繊細な筆使いも手作業で再現し、徹底的に本物へ近づけるよう技術の粋を凝らします。これにより実際の名画を見ているような迫力と臨場感を生み出します。これはかの有名なレオナルド・ダ・ヴィンチのモナリザですね。もっと大きいものかと思っていたんですが、意外と小さいですよね。このようにこんなにも近い距離で見ることができるのも魅力ですよね。さらにこちらはイタリアのポンペイにある秘儀の間を再現した展示室です。野口さん、実は現地ではこちらから中に入ることが難しくなっているのですが、当館では中に入ることができます。入って、はい、どうぞ。 ありがとうございます。じゃあこの実際に間近で見ることができるんですね。はい、もうそれはここならではですね。はい、すごい。本当だ、このひび割れとかも。そうですね、質感も再現しております。すごい。本来であれば世界26カ国190余りの美術館などを巡らなければ見られない作品の数々が、すべてオリジナルと同じ大きさで展示されています。鑑賞ルートはおよそ4キロにも及び、1日いてもたっぷりと楽しむことができます。陶板名画の素晴らしさは何といってもその永遠性です。オリジナル作品がどんなに手を尽くしても劣化を免れないのに対し、陶板は2000年以上にわたって色落ちしないと言われています。こちらは修復前と修復後、それぞれの最後の晩餐を陶板にしたものです。修復の成果を見比べることができます。時の流れはこんなにも作品を変えてしまうんですね。陶板名画として蘇った作品もあります。こちらのゴッホの幻のひまわりは、かつて日本にありながらも1945年の阪神大空襲で焼失してしまった作品です。カラー画集印刷から再現を進め、今ではここだけで見ることができます。中でも来館者たちを魅了してやまないのがこのシスティーナホールです。ローマバチカンにあるカトリックの総本山、システィーナ礼拝堂の壁画と天井画を1000枚を超える陶板を使って完全再現しました。中でも苦労した点があるといいます。このまま野口さんに天井をご覧いただきましたら、はい、あの部分がそっくりそのまま、こんなに大きくてこんなにこう曲線なんですね。そうですね、これが原寸大でございます。やっぱりこう斜めにこう陶板を再現するのが本当に難しい。はい、そうですね、寸分たがわず再現することも難しかったと聞いております。天井と壁を結ぶ部分は微妙なカーブの曲面で構成されていて、陶板で制作するのが難しく、開館当時は再現されていませんでした。その後、開館10周年の記念事業として再現に取り組み、何度も試行錯誤を繰り返しながら完全再現に成功。美しい天井画や壁画を丸ごと体感できるシスティーナホールは、
今や大塚国際美術館のシンボルとなっています。なんといっても記憶に新しいのが2018年の紅白歌合戦で米津玄師さんがこの場所で披露したレモンですよね。米津人気にも後押しされ翌年大塚国際美術館には前の年を23万人も上回るおよそ65万人が訪れたそうです。他にも映画ダヴィンチコードのヒットやゴッホの7つのひまわりを一堂に見ることができる展示室の設置など常に世間の注目を集めてきました。2017年からは絵画になることができるイベントアートコスプレフェスを開催、美術ファンたちを喜ばせています。現在は春らしいおよそ5200本のアートフラワーで彩られた SNS 映え間違いなしの可愛いフォトスポットが人気です。アートにちなんだグルメも大塚国際美術館の魅力の一つです。やってきたのはカフェドジベルニー。こちらは美味しいと叫ぶムンクのどら焼きセットです。ネーミングがとってもユニークですよね。あのムンクの叫びの作品にちなみどら焼き生地には可愛いオリジナルの焼き印が入れられています。中身は徳島の名産ナルト金時芋のモンブラン、泡番茶も添えられた徳島を味わえるセットです。春限定のグルメも登場。その名も春町いちごパフェ。ボッティチェリが描いた春ラプリマベーラに登場する花の女神フローラの頭上にあるいちごの花飾りにちなんだ一品です。いただきます。ハチノカイチゴの甘みと酸味のバランスが絶妙で本当にこのパフェから春を感じられますね。でもどうしてこのナルトの地に大塚国際美術館を作ったのでしょうか。当館は大塚グループ創立75周年記念事業として創業の地である鳴門市に恩返しをしたいという思いから1998年に開館をいたしました。来年の3月には開館25周年を迎える大塚国際美術館。より一層幅広い世代のお客様に芸術に親しみや興味を持っていただけるきっかけの場となるようここ鳴門から発信をしていきたいと思います。コロナ禍で海外旅行に行けない今だからこそ鳴門で世界の芸術に触れられる大塚国際美術館、徳島が世界に誇る究極の美術館です。